てんねん。マカロニみたい。こんなの初めて見た。本当だ。でも米粉なんだね。そうなんだね。綺麗に盛り付けましたね、あなた。うん。うん。美味しい。美味しい。これこれ。ベトナムの味をね、日本人に合うんですよ。お中がね、とっても美味しい。スープだ、スープ。お中です。はい。ああ、昼間出てきたけど、めっちゃ暑い。空が結構ね、じりじり。やっぱり湿度がすごい。あー、暑い。暑いね。暑いよ。暑い。来てる、来てる、来てる。湿度が来てる、今日は。ね、ベトナムっぽいわ。あー、今日土曜日なんだよね。グロリアジーンズコーヒー、あまりに暑いんで、でお茶をします。今ガツさん買ってます。かわいい。こんな感じでカウンターがこうなってて、こんな感じだね。日本にはもちろんない。ケーキもこんな感じで、なんかほら木がかわいい。使い方がどこにしよっか。うん、こっちにしよう。ちょっと休憩でコーヒーを飲みます。こういう海外でスタバじゃないところで飲んでたら、お砂糖がね、ちょっとなくて入ってこないんです。しかし暑い。暑いね。うん。うまい。うまいって。じゃあ休憩。うん。今日はね、ちょっとなんかこれ3区サンクに来て、ちょっとこのロケーション見てください。今日はおしゃれなとこで、もじゃくんとかカネマさんとね、食事をしてるんですけど、この2人はですね、こんなおしゃれなとこ来たことがないらしくですね僕たちがここにない、ここがいいと言って決めたんですけど、見てください、今日のプレート。これは何やそれ、一杯飲むセットみたいなやつなんですけど、なかなかのボリュームです。これからこれをつまんでいただきたいと思います。乾杯してます。乾杯乾杯。食べ物ブログ Vlog になる予定なんで、はい、よろしくです。またいろんな料理を紹介していきます。はい、おーい。この電線が可愛いんですよ。このデザインが可愛い。すごい可愛い。日本のコンセプトが違うんですけど、そしてこれがベトナムのこっち。なるほどね。食べ物可愛いの。はいはい、電気泥棒みたいなスーツ。バット、これなんて読むんですか。バッチャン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 って言って、バッチャン焼き。まだ可愛いよね。有名なんだ。北の方。南。南。ベトナムの南。手書き。手書きだね。一個ずつ違うもん。そうなんだよ。なんかこれも。あとこうなると二つこうなって。なんか素朴ですごい可愛い。ソンベイだから。そうそうそう。ジャンプだから。こっちが見たソンベイが。灰色っていう。まあバッチャンはハノイ北だ。北でした。北だった。え、これは北ですか？北の焼き物。皆さんすいません。これは北のベトナムの北の方です。ハノイの方。ハノイの方のバッチャン焼き。これね、こうやって書いてあります。でもそれも人間の繋がりで。昨日来たお店に今日も来ちゃった。今日はかなり勉強にはなります。すごいプレートを注文しています。でしかも超うまいんですよ。さマジだから日本に来た時に絶対送ります。だから送れないじゃん。生で生でガイドさんたまに YouTube で紹介されたりするじゃないですか、ブログとかね。これがね忘れてたでしょ。そうすごいですよこれ。すごいのよこれ。おいしいねやっぱここは。Yay!
マジですごいですね。なんかこうライブができるようになってて、ちょっと音がね、今ちょっともしかしたらソーシャルローカル、そうそう、だけどそう素敵なんですよ、ここトラム来たらぜひぜひ、すごいカジュアルで入りやすいよね、しかも風が気持ちいいのね、ここね、ソーテージ、なんと3日目っていうの、なんとさすがガズレで、もうあの都合を得たものは見逃しませんってことで、が同じ店に来ておりますけど、その中でこれがめちゃめちゃ美味しい、なんとですね、皆さん聞いてくださいよいろんな店を入ろうと思ったんだけども、うん、1日目に来た店が気に入りすぎちゃって、そう、もうここが一番、なんと3日連続で来ちゃってんですよ、ここにソーシャルローカルという店に来てて、また同じもの頼んでんだよね、でもちゃんと紹介するのはこれが初めてだよ、そうか、ゆっくり、これはツナなんですよ、そう、マグロとアボカドのサラダ、そう、しかもこのドレッシングがめちゃめちゃ美味しい、これいい店ですよ、ここ本当いい店で、だって3回来ちゃうんだから、そう、3回来ちゃった、すごいよ、すごい、毎晩来ちゃったよ、で、ロケーションはここですから、かすごいよ、風がこうに気持ちいいんだよね、ここはね、すごいお気に入りの店になっちゃったね、なっちゃった、まさか3泊4日の旅で3回連続でこの店に来るとはねしかも見てください、これ、はい、このハッピーアワーでこのプラチナムあの生ビール、これがめちゃめちゃ美味しいんで、これめちゃくちゃうまくて、ハッピーアワーだと1杯頼んだら1杯無料なんですよ、これそうって書いてあるの、2杯頼んで1杯分で2杯飲めるんです、つまり4杯飲んだら2杯分なんです、それは飲んじゃうよねっていう話、ね、どうですか小杉さん、これめちゃめちゃ、なんていうの、ドレッシングがさすごい美味しいのよね、この熱湯の感じね、いやこのマグロのこのさ火の入れ方ね、すごいよね、食べるよ、うん、うん、おいしい、おいしいよね、ありがとうございました、これはなんだ、チキンですね、チキン、これちょっとベトナム風なのよ、そう、これが超うまい、これがね、ご飯を揚げたやつ、もち米をなんか揚げたっていうか焼き揚げみたいな、で、これがなんかちょっとピリ辛のなんか香草、山椒っぽいんだよね、そうそう、すごくこれがね、結構ピリ辛で美味しいんですよ、このチキンがなかなかのうまさでございます、辛くもないしね、美味しいんです、すごいベトナムいい味付けなの、ほら、骨がね、ついてるんですよ、食べましょう、いただきます、しかも焼きたてなんだよね、うまっ、時間かかりますよとか言って、15分待ってます、そう、いい感じ、オーブンでね、だから柔らかいんだよ、うん、そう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 、やっぱこのベトナム独特のなんていうの、香草の香りっていうか、うん、そういって辛くないよ、これは全然、うんうん、そうそう、これ俺たちも最初初日に頼んで気に入っちゃってそう、またこんなもんみたいな、最高です、ね、いいよね、うん、はい、これがめちゃめちゃ皆さんおすすめです、いや、そういうわけで一応ベトナム、まあ最終日っていうか最終日だったよね、うん、次は空港になっちゃうからね、そう、次空港だね、はい、でもこの動画はグルメ編になるからね、そう、まあまあ本当に俺たちってなんていうから、一個気に入ったらディープに攻めるよね、全然冒険しなかったっていうか入る気しないんだよね、もうここの外の気温が気持ちよすぎて、そのなんていうの、エアコンが効いたお店に入る気がしないからね、だからここ外の空気を味わえて、まあでも今のねベトナムの貴重な寒気の時期限定だと思うけど、多分これね4月とか10月、4月から10月くらいまで来たらもう無理と思うな、ここにいられない湿度で、というわけでまた来ちゃいましたこの店に、はい、皆さん、ベトナムの旅、シリーズで続けてきましたけども、
ありがとうございましたと。帰りますよ、いよいよ明日。はい、じゃあこのグルメ編もですね、この動画を持って終わり。いい風だな、確かに風がね心地いいの。グルメ編、ガズ旅、ベトナム、ホーチミン、サイゴン、グルメ編の旅はこれにて終了。ありがとうございます。素敵な最終日。バイバーイ。